形態になったこの、船場祭り難波神社、今回が初めての試みがたくさんあるんです。若い、メンバーがですね、またもう一つここで一個ね、上のステージに行こうと、非常に今頑張っておりますので、どうか皆さん温かい、皆さんの優しさで見守っていただきたいなと思います。それではですね、本日これが1組目の、パフォーマンスということになります。地元で本民謡練習をされております。こちらの皆さんたちに登場していただきましょう。それでは準備の方よろしくお願いいたします。こりゃ一度と言わは
いました大丈夫かな。オッケーオッケーオッケー、ありがとうございます。いやもう165キロすいません、バッティングセンターの記事もしよかったらちょっと喋っていきますか。鍵盤ハーモニカっていうのは先ほどもおっしゃってましたけれども、小学生とかね、いろんなタイミングで触ることがあると思うんですけど、これでちょっとステージに立とうとなんかきっかけがあったんですか。きっかけは、ひょんなことから。ひょんなことでした。さんに元気をお届けにやってきました。可愛くてキラキラなキッズチアリーダーたちのシュアスマイルにご注目ください。まずトップバッターを務めてくれるのはジャンプス荒本校ジュニアクラスです。ジュニアクラスならではのパワフルなパフォーマンスにご注目ください。皆さんぜひもしよければ手拍子などをして盛り上げてください。それでは位置つけてますか。大丈夫。はい、じゃあ音楽お願いします。 Tell me something I don't know. Everybody tells me I don't know what I'm doing. This life I'm pursuing, the odds I'll be losing. Everybody tells me that it's 1 in a million, like 1 in a billion, 1 in a zillion. That's when I want to say, come on baby, give me a world. I wanna know, oh, oh. When you turn and walk away, that's when I want to say, come on baby, give me a world. I wanna know if you'll be my girl.
de la tumba, hoy la cae con el bombo ese peculiar, que ha llevado por el mundo ya la gente así goza. Hoy le canto yo esa isla caribeña donde nace el guaguamo, desde España yo te canto de corazón.お前らこんなのをやるんだと思った人手を挙げてください。はい、結構いました。どうもありがとうございました。どうもなかなかの失礼いたしました。四国の名前を覚えていただけるだけでそれで満足でございました。どうもありがとうございました。モルツオーケストラでございました。難波神社祭りまだまだ最後まで続きます。お楽しみに。最後に一曲聴いてください。サンシャインヒラッシャイン。お日様にご挨拶サンシャインラッシャイ軽快なステップで右左のサンシャインラッシャイ風苦しい上着まだですけどサンシャインラッシャイ小鳥たちとお話ししましょう Let's speak in timeやりなんかこの汗と一緒に地面に流れ落ちてそのまま踏んづけちゃってみんな
もと何も変わらない日でも、いらっしゃいいらっしゃい、連敗のムードも打ち切りバビップ、いらっしゃいいらっしゃい、風邪ひく一歩手前で楽しめ、いらっしゃいいらっしゃい、上を向いて気分転換でも Let's Ocean View、 君がいるだけでこんな僕だって地面に叩きつけられてもそのまま踏んづけられてもどんな困難でも乗り越えていけるんだ。 Oh baby baby sunshine Oh baby baby sunshine Oh baby baby sunshine、 明日も天気になるばいいな Sunshine いらっしゃい、皆さんもご一緒に Sunshine いらっしゃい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 、悩みなんかこの汗と一緒に地面に流れ落ちてそのまま踏んづ